ストリアクションでやっていきたいと思います。雨降ってるね。トップいけるかもしれない。とりあえずさっきリアクション狙って反応あるか見てみます。うわーショートバイト、あいつは食うわ。よっしゃ、はい、ちょっとスイングに持ち替えてきました。いえ、スイングに持ち替えてレベル5ブースト5グラムでリアクションでやっていきたいと思います。雨降ってるね。ちょっとシャローのとこ行ったらトップ行けるかもしれない。とりあえずさっきここでリアクション狙って、リアクション狙って反応あるか見てみます。おお、反応したね。反応したけど、くっつかんかった。むっちゃゴミが落ちてるんで、むっちゃ服にゴミ拾うんで、あんまり重いのやると根がかりしちゃうんで。おお、全然反応せん。ちょっとドラッグ締め気味で。ちゃんと結構ね、ここかかるもんもあるし、ここ溜まってるのはまずね、食ってだいぶ食ってあるんですよ、もうすでに。なのでほら食った、うわー今食ったのにね。ほらね、あんだけ餌で反応なかったのに食うんすよね。あいつでかいけどな、でかいけどあそこでかけたら持ってかれそうやな。あそこでかけたら、足持ってかれんかった。食わしたよ。おお、よっしゃ、よっしゃ、ね、カバー際に行ってるやつってちょっと餌求めてたりするんよね。よっしゃ、よっしゃ、ウイズリ焼きごめんね。オッケー、バイブレーション出てましたね。65ぐらいね、これも70はないけどでかいっすよね。バイブレーションで粘った粘ったよ、ありがとう。68センチ、ないか、ちょっと地面が67センチ、67センチ。どうやろうな、キャタピーソフトから行こうか。キャタピーソフトから行きますけど、日中としては寒いんですけども、これが昨日の夜からずっと一定なんですよ。でこういう時って気温の変化が少ない、しかも雨模様の時ね、気温の変化が少ないんで、実はね今日は寒くて釣りやんやろじゃなくて、こういう時は変化が少ない分魚は動くんです、ナマズは動くんです。なので活性が上がってます。なのでこういう時はトップで釣るチャンス、まあ、あくまで可能性なんですけどねあくまで可能性です。お、ナマズおった。
うわショートバイト、ショートバイト、うわ逃げた、ちょっ、おったおった、もうちょっと、ほら、うわ、日中のワイド久しぶりよ。よし。生ソル、ちょっと流れてる、浮いてきた浮いてきた、あいつ食うぞ、あいつ食うぞ、食う食う食う、ほら、うわ、あいつは食うわ、よっしゃ、うわ、フッキングしたのに、マジかよ、楽しい。ちょっと天気悪かったんで、雨降ってたんでね、昼間トップにね結構反応あって、夜着てみたんですけども、1度というかなり、冷え込みすぎという感じなんですよね。果たしてこれトップで釣れるかな、正直ちょっと帰ろうかなとか、もう諦めて帰ろうかなとか思ってるんですけど、せっかく来たんで頑張ってみます。これわかる、これ1度、これ1度、見え抜くんやわ、よいしょ、うわ、ちょっとここで1本取っときたいな、夜の捕食行動に劣ってるナマズに、ナマズを釣っときたいですけどね、あんまり近づかん方がいいかな、よし、取れた、オッケー、よっしゃ、下顎やね、ほら全然こうちゃんと口に入ってないよ、60ないかな、57、8とかな、ありがとう、やった久しぶり、今日は日中もね多分取れてたと思うけどな、まあでも取れたんでよしとしましょう、はい、ありがとう、あ、来た、ヒット、ヒット